日本的折纸 Origami。 Origami は日本の伝統的な遊びの一つです。もともとは昔の人が和紙で物を包むために使っていましたが、どんどん発展していき、折り紙という遊びができました。日本を代表する文化の一つですよ。折纸是日本的传统游戏，会用色纸折出各式各样的物品。从前，人们会使用和纸来包装东西，随着时代演变，发展为折纸游戏，成为日本代表的文化之一。折り鶴は折り紙の有名な作品の中の一つです。戦争時代、兵隊さんたちがお守りとして身につけていたことを理由に、千羽鶴には病気回復と平和の意味が含まれています。在折纸当中，纸鹤为著名的作品之一。战争时期，士兵们会将千羽鹤当作护身符戴在身上，因此千羽鹤含有祈求早日康复以及和平的心愿。また広島の七夕や仙台七夕では飾りの一つとして使われています。在日本的广岛和仙台七夕的装饰品当中也会看到纸鹤。接下来我们就试着挑战看看折纸鹤吧，做做看。作ってみよう。鶴の折り方。纸鹤的折法。はい、折り紙です。表になる方を下にして半分に折ります。真ん中からピーピー。もう一度半分に折ります。真ん中からピーピー。ここきれいに揃えます。小さい四角です。次は広げます。OK。じゃあ、下から上に。はい。ピーピー。三角を作ります。もう一度。ピッピッピッ。小さい三角ができました。ちょっと難しいんですけど、こちらに空いてるからパカって空いてるので、これをぴょっと持ってきて、四角を作ります。うん。反対も同じように。作ります。はい、じゃあこっちのパカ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 している方を下にします。でもう一度ここね、ここに線があるので、この線に合わせて折ります。はい、反対側も線に合わせて折ります。はい、折りました。そしてこんな感じかな。この上も下に折ります。はい、でここで、まあ、こんな感じでね、3つパカパカパカ。ちょっと難しいんですけど、この開くところ、いらない、お口を作るパカパカさんみたいに作るからね。はい、お口が吹きます。ね、かわいいですね。あ、お口、反対側も同じように折ります。で、こちらを作ります。パカパカさんね。難しいですね、これは。ゆっくりで大丈夫なので、丁寧に折りますね。はい。はい。パカパカさん作りました。はい。じゃあ、これね、歩ける方。てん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 。この歩ける方を下にします。そして、もう一度、
この真ん中の線に合わせて折ります。よいしょ、難しいですね、はい、反対側も同じように真ん中に合わせて折ります。はい、OK、 4、反対側もですね、こちらも真ん中に合わせて折ります。この2つ目、こんなのができました。ここね、さっきの使った。よし。そしたら、ここ、反対側にね、パカッて開きます。開きます。こんな感じ。OK。じゃあ、しっかり折り目をつけました。つけました。はい。そしたら、このさっき足の方、上に折ります。反対も上に折ります。そしたら、まあ、どっちかな、どちらが好きかな、顔になる方を折ります。こっちかな、右側かな、まあ、ちょこっとこんな感じ、折ります。ここ顔、はい、あとは簡単。じゃあ尻尾はこのピュッて立ってるままでいいかな。ここの羽の部分できるかな。ちょっともう一度ね、こうやって羽を広げやすいよ。パカー、パカー、こちらもパカー、ちょっと潰してね、ピョンピョンピョン潰して、パカー、できました。ツルです。かわいいですね、ピョンピョンピョン。